はい、それでは2024年エルゼミの江口プラスの解説をさせていただきます。じゃあ、このレジュメに従ってお話をしたいと思います。まあ、目的ですね。これも言うがもなくですね、論文本試験に合格ですね。で、まあ、私のゼミでは、まあ、当然のことですけども、合格レベル以上の答案力を要請するということになります。まあ、できれば、もう受講いただいた方全員ですね、合格していただきたいということを目的に、ゼミを進めていきます。で、ゼミの特徴ですけども、当然ね、これ近年の、傾向に対応する。で、その傾向というのはすごくあってね。で、書き方一つとっても、答えを書いたら得点になるっていうわけじゃなくてね、その過程ですね、そこをしっかり書かないと得点になりません。まあ、そういうものをしっかり本試験の、問題というのは過去問も含めてね、まあ、説明していきます。で、その中で、まずゼミの説明ですけども、大きく答案を作成して完成するまでのプロセス、そこを分解していかないと、なかなかね、実力で上がらないですね。課題が見えてこないです。で、まず大きくね、大把握をして、で、事実関係、事例問題では事実関係を正確に把握する。で、答案構成をして、それから答案作成ですね。で、まあ、それぞれ何を習得するかっていうと、まず、大把握に関しては、平易大と難易大というのがあります。で、平易大というのはもう言ってることが、まあ、明確というものですね。で、侵害の有無を問われたり、拒絶理由の認定、で、あるいは対応とかね、いうのを問われる。ただしね、真の大、っていうのは意外と難しいところもあります。で、微妙にね、問われていることが違ったりすることがあるので、これはまさにですね、講義ごとの、まあ、訓練ですね。オリジナル模範答案とか過去問でですね、まあ、解説していきます。で、難易度に関しては、例えば過去に商標権者の義務とか、意匠制度により意匠を保護することの意義とかね、まあいわゆる問われている内容自体が、まあよくわからずに、何を書いたら何を書いてほしいのかがよくわからない。こういうものはね、まあすぐにね、パッとできるもんじゃないんですね。まあもちろん過去にあった問題いろいろやりますから、同じものが出たらその通り書いてもらったらいいんですけども、法律の背景説明というかですね、まあ理解ですね。だから、まあこれは背景説明に基づく真の理解が必要になってきます。ということで、もうこれ毎回講義で説明する。だから、ずっと受けていくこと、いただくことによって、こう背景、その本質というのを随時ですね、説明していくわけですけども、その積み上げによって理解度というのはすごく上がってきます。はい。で、まあ大迫力っていうのはね、まあ全体をこう勉強した上でついてくるもんなんですけども、まあ、ここ、それぞれですね、ピンポイントで、まあ、説明することによっても実力が上がると。次に、事実関係の把握力の要請ということですね。で、短時間で事実を把握するのはかなり難しいですけども、これテクニックがあります。で、こんな風に、学習したらいいんですよということを伝授します。で、まあ、いわゆるね、そんな大した話じゃないんですけども、まあ、その事実の整理の仕方をそこに集中した訓練をすることによって、ものすごく精度を上げて速くなってくるということなんですね。じゃあ次に、ですね。答案構成力の要請ですね。ここです。で、まあこれってね、問題、題が分かったら、じゃあ何を書くかっていうのを大枠、まあいわゆる、論文の設計図みたいなのを作っていくわけです。で、その時に、まあ、基本要素の組み合わせになるわけですね。で、その辺をね、どうやって習得していったらいいのかっていうことをしっかりとブレイクダウンしてやっていきます。で、まあ、毎年やってるんですけども、これも毎年充実させていて、基本テーマですね。の趣旨要件効果の習得。で、結構ね、ここね、分かってるようで習得レベルに至っていない。まあ、いわゆる到達点ですね。本来ここまで書けるようにならないといけないのが、分かっているつもりでそこまで行ってないというのがあります。なので、
まあ、同じものでも繰り返しやるっていうのがすごく大事になってきます。で、次に基本要件の理解ですね。で、まあ、模範的なものをこういうふうに書いたらいいんだよっていうことがあるんですけど、実はね、不理解というところが大きい。で、これも繰り返し正しい説明を受けるっていうのが必要になってきます。判例を含めた論述ですね。で、まあ、これもね、不理解が多いっていうかですね、まあ、当然なんですけど、すぐに理解しろって言ったら無理ですね。ただ、しっかりと本質を理解して腹落ちをすることによって、頭に残って、継続的にね、書けるようになります。まあ、継続的というのは、しばらく放っといたら、もう忘れちゃって、何回も繰り返し繰り返しですね、忘れて覚えて忘れて覚えてっていう、まあ、サイクル、それをなくすことができるという話ですね。で、必要なのはね、基本説明パターンっていうのが、いわゆる論文で特許法とか商標法でもね、もう本当に書くことがいつも決まってるようなパターンですね。っていうのが、もう半分以上出ます。で、じゃあ半分以上出たらすぐ書けるんじゃないかっていう話になるんですけども、意外とね、これが完全に習得できてないんですね。確率書き込みですね。で、まあ、毎週のゼミでの解説っていうのを繰り返すことによって、まあ、こういうものは実力が上がっていきます。で、具体的にね、必要な資料というのがありますね。で、どういうものを使うかというと、まずね、基本的な、説明パターンとか、いわゆる解釈について、理解、情報の一元化をしてもらわないといけない。まあ、これも私のゼミを受けていただいている方は、まあ、いつも配っているのでご存知だと思いますけど、パーツブックというのを使います。これはですね、こういうもんですね。まあ、例えば、選手要件であれば、基本的な要件と解釈ですね。だから、まあ、書き込みというのは必要なんですけども、フォローというのも必要です。で、資料が、まあ、いろんなところにね、分散していくんだけども、それを一元化して、常に見れる環境を作るっていうのが、すごく大事になりますね。で、まあ、最新の法律に対応していて、最新の判例も全部盛り込んでいます。で、まあ、これをね、一元化した情報源にしていただくという話ですね。それから、基本説明パターンということで、書くことが決まってるんだったら、得点に出る書き方っていうのを完全に習得してしまう。で、この習得というのは実はすごく難しくて、分かってるつもりっていうふうに最初になってしまうんですね。まあ、そこをしっかりと、毎回ですね、学習をしていただくというのが大事ですね。だから模範的なものが必要なので、あと、過去問はですね、すごい質が高いです。とにかくね。お金と時間のかけ方が全然違いますね。本試験で作るときに、まあ、いわゆる審判官とかね、まあ、いわゆる学者の、まあ、ある程度著名な人、あるいはベテランの弁理士、この人たちは弁理試験を、まあ、弁理士は受けたことあるけども、受けたことはない人です。で、そういう人が作った問題っていうのは、じゃあ何を聞きたいかっていうのははっきりしてるんですね。で、そういうものが集約されてる。だから、この過去問についてもいろんな回答例がありますけど、その回答例がいろんなところにありますね。本当に得点になる回答例なのかっていうのが一番問題なんですよ。で、まあ、できるだけね、いろんな情報を集めてますので、その本試験の回答例に近いものですね。近いと思われるものを作って、配布します。で、これはパーツブックですね。でから、これなら基本パターンですね。まあ、最後の経受留通知と補正だったら、最後の経受留通知に対する判断、それから補正要件はどう書くのか。これ、下線部分が、これまあ、規範なんですけども、これもね、事前に条文見たらすぐ書けるかっていう、そういうもんでもないですね。で、特に、特許、まあ、特実いい、全部そうですけども、すごいね、時間的にタイトなわけですよ。だから、そのタイトを克服して、時間内に、できるだけ書けるようにして、得点を稼ぐっていうのは、かなりいろいろ工夫しないと、何も、せずに正面からドーンと当たったら、まあ、大体5問あったら3問書けた。あるいは2問半しか書けなかったっていうのは、
まあ実際のところだと思います。で、そこを改善するのは、こういうところの習得なんですね。だからその習得の仕方っていうのを、まあしっかりと洗練された資料、毎年変えてますけど、毎年洗練してますけども、それに基づいて勉強していただくっていうのは、まあ必要条件になってきます。で、これ過去問ですね。で、まあ、毎年ですね、まあ過去問を、勉強していただくように資料を配布するんですけども、特にね、ここですね、関連する平成、令和3年ですけども、特許庁の根拠条文規定を必要な範囲内で引用した上で、法内宣言制度を設けた趣旨に必要な範囲で言及しつつ、設問の事実を当てはめて論理、結論付けようと。こういうことをわざわざ書いてます。で、令和5年の問題見ていただいても書いてます。なぜなのかっていうとね、じゃあ方針が変わったのかってそんなことないんですね。もともと論文なんで、当然ね、大前提、小前提があって、その結論ということで、書く本来の形っていうのがあるけども、それが書けてないので、わざわざこういうこと書いてるんですね。だからこれがね、単なる三段論法といっても、やっぱり書き方がいろいろある。で、ここを押さえるか押さえないかで、正しい結論を書いてもね、半分以上差が出てくる可能性があるわけですよ。で、まあ実際に、私のゼミではね、まあそこのところできるだけ情報を収集して、追求して、本来得点になる書き方っていうのを徹底的に研究した上で、受講生にね、の人に練習してもらってるんですけども、何人かにね、まあいろいろ情報して、終わってからお伺いしてもね、やっぱりこの本来の書き方っていうのを、まあ学習したことを書いた人と、同じ正解なんですけど、書いてない人。まあ、分量かなり減りますね。やはりね、20点から30点近く差がやっぱ出ます。という、情報もちゃんと入れた上でね、まあ、空想的にね、まあ、これがいいんだとか、あれがいいんだと違うというんではなくて、実際の情報に基づいて、まあ、いかに本試験で、要求されることに近づけるかによって、書いたことがいかに得点になるか。ここを追求しています。なので、まあ、その辺はね、受講していただいて、真面目に、まあ、素直にですね、私が、いろいろとですね、サジェッションしたこととか、あるいはそのサジェッションがわからなかったらフィードバックしてもらってね、ここはどういうことなんやっていうことをね、いろいろコミュニケーションすることによって、まあ、実力を上げていただいている方っていうのは多々おられますので、まあ、ここはね、ぜひともね、まあ、信頼して受けていただければと思います。今、ここまで行きましたね。で、あと、答案構成ですね。まあ、ここも関連しますけども、限られた時間内で答案を作成しないといけません。じゃあ、時間って足りないですね、というのは当然の話なんですね。あんな5問をね、1時間で書けっていうことなんで、で、実際のところね、かなりの分量を、徒競でさえ要求されてます。で、すごくここがね、ネックなんですね。だから、まあ、いろいろな、噂はね、聞くとね、やっぱりこう、受験生で、まあ、合格者はね、全体の25%ぐらいで、まあ、決まってるようですね。それはもう、統計見たらわかります。だけど、まあ、これも毎年言われてることですけども、本当の合格点を取ってる受講生っていうのが、ですね、非常に少ないわけですね。なので、そこで本当に点数が取れれば、ものすごくね、プライオリティは高くなります。なので、ここですね、時間内にどれだけ書けるかっていうのを訓練して、ものすごく書けるようにするっていうのは、単純な話じゃないんですね。もう総合力になってくる。だから、もうすべて、この辺、この辺、この辺が全て効いてきます。ただしですね、この部分、答案構成の展開で、未習得が大半って書いてますけど、どう書くか、どれだけ書くかで、もう非常に大きな得点差になってきます。なので、この辺のところっていうのを、しっかりとゼミで訓練していきます。これもう毎週毎週しっかりとやることによって、実力というのはね、ガッと上がらないけども、徐々に確実に上がっていきます。
で、毎週の答案作成ですね。で、レックの模範答案と、オリジナル採点表って、これすっごく時間かかるんですけども、まあ1点、2点刻みで、配点表かつ答案構成ですね。もうそれを文章にしたら全文書きになる。で、かつ、マックスどれぐらいの、文字数っていうのも、本来の本試験の、模範答案がどうあるべきかっていうことを、まあ私が作ってね、文字数がどれぐらいでっていうのも全部算定しています。で、その辺をね、サジェッションしてですね、まあ、可能な限り、得点が取れるようにする。で、採点答案っていうか、まあ、皆さんにの、答案を採点させていただく。で、それっていうのはものすごくね、その配点表とセットで役に立ちます。これも使い方次第です。で、これらをしっかりと、実践することによって、実力で本当に上がっていくんですね。だから、もうゼミの前半部分でね、まあ全然書けなかった人っていうの、人も、まあこれ人それぞれですけども、この辺のところね、しっかりと真面目に実践をしていただいた方っていうのは後半部分で一気に伸びてくる。ガガガッと点数がね、こう上位にガッと食い込んでくるんですね。なので、まあしっかりやれば確実に点数になるし、で、実際に私が言ってることがね、まあ本試験のね、内容全部見たわけじゃないし、そんな見られないですね。だけど、実際にいろいろ情報を仕入れて、で、その仕入れた、元に基づ、情報に基づいてゼミを、内容、講義内容を構築して、で、その結果ですね、受講、合格者っていうのはかなり出てるんですけども、まあ、4割ぐらいですね。だいたい4割か5割ぐらい。多い時で5割ぐらいですね。まあ、合格者で、その人たちの、内容を見ると、やっぱりね、その勉強した人はぐっとね、全員受かっているので、変なことは私は言ってないはずなんです。これも、いつも確認してます。まあ、安心して受講していただいたと思います。で、今の話、もうちょっと具体的に言うとね、知識の獲得、これも結局頭に入れないといけないんですけど、これ毎回ですね、キーワードに圧縮して、それをね、全体として展開して、常に出せるようなトリガー、これも背景も含めた頭の入れ方っていうのがある。で、情報量が少ない方がね、わかりやすいように決まってますね。で、その学習をしていきます。まあ、このかなりね、これはもう本質をつかないと、ポイントっていうのは絞れません。先ほど言ったパーツブック、それから基本説明パターンですね。で、三段論法を徹底します。で、本試験で要求される大答案構成典型パターンの習得と。これはまあ本試験問題を使うのが一番なんですけども、ポイントをね、かなり、本質的なところをどんどん指摘していく。で、あと採点ですね。で、模範答案全面見直して、レックの模範答案がベースになって、まあ両方ともレックの模範答案はこうだけども、実際はね、こう書いたらより良くなるっていう形で、対して説明をすると、よりですね、わかりやすくなります。で、まあ、ここに書いてあるんで、採点答案で、好評ですね、それに対する。で、ちょっとここ点数がないですけども、過去問集と、その過去問のエッセンス集みたいなのを作ります。で、それで、過去の過去問をしっかり頭に入れて、で、まあ、リバイバルとかも実はいっぱいあるので、まあ、万全の体制を築くという話ですね。じゃあ次のページですね。で、次に、まあ、インプットしたらこれをね、今度、答案へ展開っていう、まあ、インプットして頭に入れる。じゃあそれを、問題を見て、答えを、と、その、経緯というかね、根拠ですね。それを答案に時間内に採点する、えー、はい、えー展開するという作業が今度必要になってきます。インプットってのは普段やってアウトプットもするんだけども、実際ですね、試験時間で解くっていうのは、実際レックを来ていただいて、演習を受けていただく、答案を書いていただくということになるわけですね。で、各回、答案練習での実践ってものすごく重要になってきます。で、レックの問題って結構ね、まあいろいろ考えて出してるので、本試験でズバリ的中っていうのをよくまあ宣伝で書いてますね。で、これは事実です。まあもちろんね、
二十何回かあってですね、いろいろ選別して出すんで、当たらないこと自体がおかしいんだけども、大事なことは、その的中した問題に対する回答が本来どうあるべきかですね。で、どう書くべきであるか、ここはね、その本試験の、追求事項というかね、要求事項を加味して学習するのとしないのと、雲泥の差になります。で、ここでね、模範答案、配点表っていうか、これレクの模範答案ですね。で、配点表は私の答案構成ですね。で、による採点をします。だから、どこが間違ってどこが正しいかっていうのは一目瞭然になりますね。で、本試験基準に沿ったきめ細かな高度な、徹底採点。徹底採点なんか変な言い方ですけど、で、好評ですね。で、かなり時間をかけて採点をしてるし、配点表もかなり時間をかけて作っています。で、この配点表は採点と好評に基づく詳細な説明と。まあ、だから、毎回ですね、書いていただいて、エッセンスは言う、解説するんだけど、次週にですね、その答案と、配点表と、で、詳細な好評と、説明ですね。で、これがワンセットですごく頭に入ります。まあね、だからね、正しいね、レックの問題で、で、どう書くか、で、書いてみて、どこが間違ってたかどうかのレビュー。これを繰り返すというのは確実に真面目にやっていただくと実力がつきます。で、誤ったところをどう書けば得点になったかなどの採点によるフィードバックですね。で、各自採点答案の活用。で、自分がね、書いた答案っていうのは実はものすごいね、教材なんですね。何よりも優れた教材。で、自分の、それぞれの受講生の方の課題っていうのはいろいろ変わりますけど、そこの課題が直接現れてるわけですよ。で、それを活用しない手はないですね。で、それを活用していただくということになります。まあ、その辺の説明もします。全部ではね、今回ね。で、まあ、ここでね、採点をするんだけども、採算度外視の時間投入って書いてるのは私がやってますよっていう話です。まあ、やっぱりね、ゼミをやる以上ですね、まあ、しっかり本試験に近づけてですね、できるだけ受かっていただくっていうのはね、別にそう、いっぱい受かったからお金たくさんもらえるというわけじゃないんだけども、まあ、質的な喜びっていうのはやっぱり教えててあるわけですよ。で、あとね、ゼミのいいところっていうのはね、顔がわかります。でね、この人、この人、この人っていうのが、直接ね、まあいろいろ面談とかもする予定ですけども、わかるんですね。で、わかった上で採点するっていうのは、その採点する側のモチベーションというのもものすごく上がるんですよ。私の場合はね。なので、まあしっかりした採点を、まあ本試験に近づいたものを頑張ってやりますよっていうことですね。で、あと、なかなかね、やっぱり論文のパフォーマンスがね、バーッと上がっていく人も多いんだけども、なかなか上がらないなっていう方も、もう当然おられます。で、そういう方は課題抽出ですね、改善っていうのを一生懸命ですね、まあ一緒にですね、考えていくという話ですね。まあできるだけ、まあいろいろディスカッションしもってですね、どういう方向で何が問題なのかっていうのをしっかりと把握して、で、まあ把握も簡単ではないんだけども、いろいろやってるうちにね、こうだ、ああだという方向、ことで、いい方向に向けて進めるというのが大事になってくるかと思います。で、まあ、学習の方向性とか、作成答案の到達点ってすっごく大事です。これ分からないですね。だけど、まあ、かなりいろんな情報からですね、まあ、私は大体分かっています。なので、まあ、それを皆さんに伝授していくっていうことですね。で、論文力がその到達点に向かうことになります。で、今のところは、まあ、いろいろ工夫してやってるんだけども、その合格者の方の話とか、いろんなことを情報収集するとね、まあ変な方向なことは一切やってない。まあかなり正しい方向でね、ゼミを進めているなっていうのは今は確信しています。で、最終合格者も多いということですね。まあぜひともね、まあゼミ受けていただいて方向性いろんな面でね、まあ相談しながら私とね、で、頑張って合格の方向へ向かっていただくと、まあすごいやりがいがね、私も出てくるということなんですね。モチベーション、講師のモチベーションがあります。
でね、まあ、到達点ね、正しい方法が見つかったら、もう1年でパーンと行く人とね、まあ、やっぱり2年ぐらいかかる人、3年ぐらいかかる人がいますけども、これをね、大事なことは、時間の問題にしないといけないんですよ。まあ、徐々にね、ぐっと行く、ちょっとゆっくりめっていうのはあるかもしれないけども、いくらやっても、こう、飽和してですね、正しい方向に行かないと、これ一番問題なんですね。だから、まあ、継続受講していただくというのが、ちょっと贅沢なポイントですけど、まあ、去年、前の年、あかん、ダメでもね、やってることは正しい方向なので、まあ、そこを徐々にですね、改善していくっていうのは、もう非常に重要だし、まあ、それで受かっている方というのはいっぱいおられます。はい。ということでね、まあ、本試験に出る問題をレックは抽出するので、まあ、その解答例とかね、いうのを、解答例とか採点ですね。で、はい、どう書くべきかっていうことを徹底的に、まあ、指導するって、まあ、偉そうな言い方ですけども、まあ、そういうのをね、いろいろとね、私が説明をして、いろいろ質問していただいて、で、正しい方向に行けば、まあ、時間の問題だという話ですね。やればやるほど5点差が、まあ、ここ、ということになります。で、あと、モチベーションのアップですね。で、まあ、気合を毎回注入してね、やっぱりやる気がないとね、なかなかできないので、まあ、いろいろとね、まあ、受講生の人と信頼関係を持って、進んでいければと思います。そうなるとね、やっぱりね、合格者の人ね、こうモチベーション上がるときってね、結構みんな、受かるんですね。多く受かります。まあ、もちろんその都市によりますよ。だけど、やっぱりこう、誰かがこう、先導して、いい方向に動いていけば、どんどん合格者というのは増えていきます。あとね、1年目の人。これ、毎回ね、10人か、まあ、15人ぐらい、10人ぐらいですかね、受けていただくんだけども、負担は全くありません。全くないことはないけども、担当が1年目の人を受かるのは、受かることを目指すんだけども、毎回ですね、どこを主催するかっていうことを連絡します。で、論文の場合ね、持ってる知識をいかに答案に反映するかが本質なんですね。で、その本質が、知識がない状態で何も書けません。解説聞くだけっていうのはもう、効果が半減以下になる。だから、範囲を絞って勉強してもらうだけだったら、これ担当試験の勉強にもなります。で、具体的に書く時間が大変じゃないか、解説を聞く時間が大変じゃないかっていう話になるんだけども、範囲が絞られていれば、結局ね、大変だと思う、それぐらいしないと頭に残らないんですね。だから、担当の勉強の、まあ、必須科目なんですけども、必要十分な以上のことを超えて勉強することになりません。範囲絞ったらね。だから、相乗効果ということになる。理解も深まるかな。だから、担当本試験にも極めて有利ですね。で、1年最終合格可能っていうのは、本当に論文も含めて可能になります。なので、まあ、頑張ってですね、まあ、そこそこ、ついてこれそうな人はね、もうできるだけですね、受けてもらった方が、絶対に実力は上がる。まあ、毎年みんなそうなんですね。まあ、よく勉強する人はね、もう1年目で、半年ぐらいで、秋ゼミ入ってきて、いきなりね、もう上位っていう人もいます。講義ですね、希望による出題テーマを連絡する。これはもう別に初心者の人は連絡しますけども、他の受講生の人でね、まあ、ある程度範囲絞って勉強したいっていう人は連絡する。ただね、じゃあ範囲絞っていいのかっていう話になりますけど、その範囲で一旦本当に書けるというのが大事なんですよ。で、書けたら頭に入りますね。じゃあ次も書ける可能性は高い。だから中途半端な状態で解説聞いただけだったら次書ける可能性というのはかなり低いんですね。で、答案作成、採点、自習、詳細説明ということで、まあ、こういう、採点で、詳細説明は、自習、じっくりやる。だから、予習もしっかりしてきてもらって、レックの模範答案も読んでもらって、じゃあ、本来こうあるべきだ、改善点はこうであるべきだっていうことを考えていただくと、まあ、すごく、効果が倍増します。メール質問等も受け付けますし、まあ、毎回ね。で、解説により大半の疑問点は解消するけども、メールで、まあ、フォローも可能です。でね、最後に、論文の勉強方法ってね、
結構ね、やっぱりいろいろこう、多岐にわたるので、なんかね、普通にやってるとね、こう外れていく、もう合格で本来の到達点に向けて外れちゃう可能性っていうのは結構あるんですよ。これみんなそうなんですね。だから常に意識して、正しい方向に向かうように、修正してられないというね、まあ、ゼミは最適です。で、そこをね、意識してもらって、で、まあ私の言うってことを理解してもらうと確実にですね、合格点につながるので、まあ、私自身ね、このゼミの質というのはもう極めて高いものにしようという意識がものすごく強くてね、毎年頑張っています。なので、まあ受験生の方も一緒にね、頑張っていただければ、もう確実にいい結果が出るので、ぜひともゼミの受講をお勧めします。はい。じゃあ30分ぐらい、ちょっと説明させていただきましたけども、ゼミの説明はこれで終わりにしたいと思います。